ですね。こんにちは、山本義岡です。電撃ヤマメ釣り日誌3号はですね、解禁後の狙う対象魚とその対策にですね、これについて説明します。まずおさらいですけども、解禁の時ですね、かなり漁協はかなりの放流するんですね。養殖魚ね、ヤマメ、イワナ、ニジマス。それで月下、解禁後の翌日から月下水で、地元の人と遠方から来た人がまあこれ釣りまくるわけですね。そうすると3日ほどで区域のある養殖放流魚は、ヤマメ、イワナ、ニジマスは釣られてしまいます。そうするとですね、残った魚は非常に少ないと、こういうことになりますね。この絵はですね、なぜ残るかといいますと、バラしたり、釣り人が狙わなかったポイントでいたり、なぜか餌は食わなかった、こういう少数派が残るわけですね。それでまあ4日目くらいになればもう養殖の時にですね、これがもうなくなって腹ペコになってますから、カワムシを捕食しているということです。それでですね、対策にはですね、まあカワムシについて説明していきますけども、第1章はですね、解禁後に狙う対象魚は何かということをですね、お話しさせていただきます。まずですね、解禁後はですね、の主力は何を狙うかという形になりますと、養殖放流魚の残りですね、ヤマメ、イワナ、ニジマスですね。あともう一つは越冬したヤマメ、まあ、イツキのヤマメ、イワナ、ニジマスになりますね。越冬したこれはですね、まあ、釣り人がどーっと解禁の時押し寄せますので、杉山睦夫さんに言わせるとですね、約2週間ほどしないとイツキのヤマメは釣れてこないんじゃないかと言われてますね。もちろんあれですよ、解禁の時に放流しなかった場所にいるイツキヤマメはそんなことはないわけですけどもね、まあ、いずれにしても暖かくならないと釣れてこなくなるということで、このイツキヤマメはですね、2種類あります。産卵に参加してですね、生き残った大型のヤマメ、イワナ、ヤマメですね。イワナは産卵しても死じませんので、大きいのが残っています。ニジマスも残るんでしょうかね、ちょっとこれは分かりません。であとはですね、産卵に参加しない、まあ22、3センチくらいですかね、18センチくらいから22センチくらい、産卵に参加しなかったヤマメが元気いっぱいにですね、いるわけですね。こういう3種類のヤマメを狙います。プラスにイワナ、ニジマスですね。こういうことでですね、いずれもカワムシを捕食しているということですね。それでまだ体力、いずれのヤマメ、イワナ、ニジマスも体力ついてませんので、早い流れには入ってないわけですね。そうすると狙うポイントも分かってくるかと思うんですけども、これが解禁を私たちが狙う、皆さんが狙うですね、対象魚になるわけです。3種類あるということですね。でいずれもカワムシを捕食してますので、対策にはですね、カワムシについて、説明させていただきます。それじゃあですね、第2章はカワムシについて、お話しするわけですけど、まずですね、カワムシならどれでもいいとこういうわけじゃないんですね。それに今3月ですから、3月に採取できるカワムシでないといけないと。で、まあ取れればカワムシなら何でもいいんじゃないかとこう皆さん思うでしょうけども、そんなことはないです。
まずですね、川ごと、地区ごとにですね、当たり餌の川虫があります。これをリサーチしてください。奥多摩はですね、ピンチョロナンバーワンで、冷たい水の時に、鬼チョロの中型、これをですね、使います。でただね、多摩川の下流とかですね、中流域のコリとか戦端あたりだったら、もう今3月頃だったらピンチョロ取れますけども、奥多摩氷川地域だとこんなちっちゃいんですね、ピンチョロが。そうしますとですね、まあそれも取れますけども、それだと1日釣ってられない数しか取れない場合があります。3月の初旬から中旬にかけてはね。だから鬼チョロを多めに取って、プラスカメチョロ、まあね、平田カゲロウに似てるんですけど、熱いもんでカメのようにちょこちょこっていって長生きしないんですけどもね、これを予備として取ります。で次ですね、カムシはですね、生かしておかないと、まあ食いは良くないって言われてるわけですね。で、第3章はですね、カムシの保存ですね。特にピンチョロ、鬼チョロは生きがいいですから、別に逃げないように、まあ私はこんくらい小さなジップロックの中におがくず入れて、それで入れてポケットの中に入れておくんですけどね。カメチョロはもうどんなことしても長生きできません。ピンチョロはやり方によっては長生きできます。まず皆さん、霧の餌箱を買ってください。もし売ってるところ少ないもんですから、自作してください。これ私どうやったら作れるかっていう動画を出してますので、それを見ていただければ。あとおがくずですね、買うと高いですから、無料で大量に取得する方法をお教えします。まず自分がいつも行って買ってるスーパー行ってください。そこでこのように聞いてください。まあ電話でね、先には、長芋を入れてるおがくずありますかって。まあ要するにですね、長芋どこのスーパーでも売ってると思うんですね。それで長芋をですね、暖房に入れて、輸送するにはですね、こういう、おがくずの中に入れて輸送してるはずなんです。こうですね、私はもうこれで一箱いただきました。もうこれでもう何年も持ちます。で一回一握り、これで十分です。もう一度言いますね、スーパーに電話してください。長芋を輸送するためにおがくず残していますか、ありますかって聞いて、あるって言ったらもらいに行ってください。で多くもらってればですね、これ、もう使い切れないくらいありますね。大量に無料で取得できます。で、使用するのは後でまたカムシ採取の時にお教えしますけど、一握りで水入れない、カムシのピンチョロの水滴で十分。これで、暑い時でも1日持ちます。これ申し上げておきますけども、これ野菜を入れてるもんですから、薬品使ってない、このあれですね、おがくず。それでアク、も抜いてると思うんですね。だからもう何の処理する必要もありません。申し訳ないですけども、おがくずを有料で販売してる人、営業妨害してるわけじゃありませんのでね、それだけ言ってきます。もう一度、おがくずをスーパーで大量に無料で取得して、霧の餌箱を買う、もしくは自分で作る、その動画はすでに YouTube にアップしています。それで、一握り入れて、水は入れない、ピンチョロの水滴だけで1日
もっと持ちます。で、前日に取った時は冷蔵庫を入れておけばですね、翌日やっても5月の暑い時でも1日持ちます。そういうことで川蒸しの保存方法、長く説明させていただきました。2015年8月14日9時55分。いや、すごいな。キリンの餌箱にですね、
用意してある、用意してあるですね、おがくずを入れます。で、これ水に湿らしちゃいけません。採取した川虫の水滴で十分です。やや乾かした状態で浮きますから、まあ、こういうふうに小分けします。この小分け棒でね、 ここは川虫が登らないようにちょっとした工夫してます。まあ、この程度まず入れますね。まず深い方から浅い方へこう動かしながら、じゃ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 って動かしながらやります。まあ、この これですピンチョロ、入れていきます。そうですね、今日は4時間から5時間釣りますので100匹あればいいんじゃないかと思うんですけど、果たして100匹取れますかね。だいたい30分くらいで取りたいですけども、まだ春先ですからね、こうですね、葉っぱのないところの方が後々いいんですけど、こういうふうにですね、こういうふうに地面をだんだん叩きながらやっていきますね。2匹しか入ってません。まあ1匹通り抜けちゃいましたね。こうですね、もう一回。オニチョロの小型もこういうところで同じように取れますけども、そこを叩くんじゃなくてですね、こういうふうにしてここの葉っぱの中に入ってるオニチョロの小型を取ります。いますかね。あ、いましたね。これね、分かりますか。これです。で、これですね、オニチョロはですね、動いて上がってきちゃうんですね。こういう風に上がってきて、上がってきちゃいますね。だけどこれで、ここのところで上がってこれないようにしてあります。これオニチョロの小型ですね。これ分かりますかね、これね。これ使います。冬の寒い時期は。言って春の解禁後の寒い時期はですね。水が冷たい時の餌はこれかなり効きます。上流域の餌ということでしょうかね。Thank you.
ロックに、おがくず入れて、ウニチョロ、これでもう一日持ちますから。そうすればさ、逃げられないし、こうやって、で、ポケットに入れておけば大丈夫です。カメムシより平田が取れますね。もう平田あったら平田の方がいいです。これ平田です。黒いですけど、あと黒川虫が取れますね。黒川虫、まあなければこれでもいいと思います。カメチョロです。小さいですけどね。こまめにやるということですね。ピンチョロはまた別のとこですからね。カメチョロですね。カメチョロですね。小さいですけど、平田です。これも取れますからね、こうやって。これ一番、ピンチョロより平田が一番。カメチョロです。小さいピンチョロです。雨、こういうのを何回も繰り返すってことですね。カメチョロです。小さな平田、まあまあのカメチョロ、オニチョロの中型、元気で動き回りますからね、こうやってね、ウニチョロは。注意事項です。だいたい背はですね、縁の上にあるわけですね。それで下に釣り人がいた時はもう20メートルくらい上、もっと上行かないと縁釣りしてる人と喧嘩になってトラブルになりますね。要注意です。皆さんいかがでしたか。第4号はですね、奥多摩氷川地区の、役場前の、日原川の役場前、多摩川本流の氷川キャンプ場のですね、解禁風景をアップしまして、第5号でですね、狙うポイント
実践編をですね、アップしたいと思います。皆さんですね、何事もそうですけども、すぐ上達するためには人の真似をすることですね。私は、奥多摩で中海の技の腕だと思ってます。決して上級者だとは思ってませんね。その上級者の上に名人が杉山睦雄さんいますけども、私勝手に師匠と呼ばさせていただきますけども、二人で電撃ヤマメっていうのをチーム組んでますけども、いろいろ教えてもらってるんですけども、とにかく真似をして盗む技をね、これ大事です。でそういうことで、まず解禁をコンスタントに釣るためにはですね、一つ目は針をガマカツの食わせヤマメハズレ5号を使ってください。針結びは抜きに耐える針結び、糸は 0.3 号、通し目印は1個、これ忠実に守ってください。で二つ目、当たり餌の川虫を採取して、長く保存する。で当たり餌はですね、奥多摩はピンチョロです。冷たい水の時に鬼チョロの中型、どうしてもピンチョロが取れなければ、カメチョロを使っても構いませんけども、カメチョロは長持ちしません。すぐ死んじゃいます。で、ピンチョロをですね、必ず採取してください。これ釣りをですね、時間を割いてもですね、ピンチョロを採取、それでおがくずを大量に無料で取得して、できれば霧の餌箱を購入もしくは自分で作って、そこにおがくず入れて長くさる。でピンチョロはですね、5月の中旬から下旬に羽化していなくなりますので、次は平田カゲロウになります。そういうことでですね、真似する、自分の考えは疑問があったとしても釣れるようになってから自分の意見をやっていくと。私の動画にですね、こんなことをしたりですよ、批判めいたコメントをしてくる人いますけどもね、そういう人絶対ね、釣りうまくならないと思ってます。こんなことしたってね、釣りがうまくなるとかですね、鬱憤を晴らしたって何もなりません。だから黙って、私の真似をしてください。もう一度言います。私櫛山本吉岡は奥多摩で中級の中海の腕だと思います。それでもコンスタントに、天然ヤマメ釣ってます。両方をね、狙って、で2017年6月には30センチ291グラムのヤマメをかけて飛ばして5秒で受け取ってもいます。そういうことで真似をするということですね。100% で、この対策3まで見てですね、それでも釣れないようでしたらコメントください。具体的にコメントしてください。そしたらですね、懇切丁寧に教えます。でこれから電撃ヤマメ釣り日誌をですね、釣れたポイントもですね、全てお知らせします。できればガン玉何号を使って、重りから重り針の間が何センチで、深さが何センチ、何時何分、ここまでね、やってみようと思います。今までは電撃ヤマメ以外、電撃ヤマメだけをそういうことをしてましたけども、放流されたヤマメ、もう全部そういうことをしようと思います。ニジマスはさすがに私放流反対なものですから、ニジバスがどこで釣れたっていうことはやりません。ただ釣れたシーンはお見せします。ところで、私は杉山さんに習って電撃山水釣りをやってるわけですけどもね、普及促進継承したいわけですね。で皆さん、釣れるようになったら電撃山水釣りに挑戦してみてください。27センチまでは簡単に抜けます。竿が良ければ。尺はちょっと努力すればいいですね。
で今回も尺抜きの芯とあと29センチのイワナを抜いた芯をこれから2つほど流しますので、ぜひ視聴していただいて最後まで、電撃やめ目釣りいいじゃないか、やってみようかと、こういうふうな気持ちを思っていただければ、この動画制作して作成した意味合いもあると思ってます。そして、自己の人生に対する責務を果たしたことにもなりますかね。いわば人生の生きがいですね。自己の人生に対する責務を果たすと、まあ、そういうことで、第4号は氷川地区の解禁風景をアップする予定です。乞うご期待。29センチですね。残念ながら尺がなかったですね。尺近いんじゃないですかね。0.45 投資ガンダム 3B 小汗豆ハンスレ6号ジンチョロ。尺あるでしょう。